で、気がついたら借金400万円ぐらいになってたんですよね。じゃあその頭金をどうやって貯めたのかと。借金を返すのに必死な男がそんな頭金なんて貯めれる余裕なんてないじゃないですか。じゃあそれをどうやって貯めたのかっていうことなんですけど、借金を返す方法として一つのルールを決めたんですよ。もうこれだけはもう絶対守るっていうルールをね、決めたんですよ。Far West Life。 はい、皆さん人生楽しんでますでしょうか？マサです。今回の動画は僕がアメリカで借金400万円から家一軒家を買うまでの道のりということで話をしたいと思います。たまにね、視聴者さんからコメントとか DM で言われるんですけど、マサさんってアメリカで楽しそうでいいですねとか、苦労してないでしょうとか、悩みなさそうですねとか、結構言われるんですよ。だけどね、悩みあるに決まってるやん。まあ、それで今回はそのアメリカに来て、まあ苦労とかいろいろしたんですかとか、どうやってそういったことを乗り越えてきたんですかみたいな、まあリクエストもいただいてるんで、まあ今回は僕のね、経験をシェアしたいなと思います。まあ、特にですね、海外挑戦したい人で、その海外に行くことがゴールっていうふうに思ってる人も、まあ、いるかもしれないんですけど、実際に海外に行くことがゴールじゃなくて、海外に行ってからがスタートですからね。まあ、なので今回は僕の個人的な経験にはなるんですけど、将来的に海外挑戦したいなっていう方の参考になればなというふうに思います。今回の動画では僕がアメリカで借金400万円を返した方法と、であと家買った時にもちろんローン組んで買ったんで、頭金をどうやって貯めたのかっていう話とかもね、していきたいと思います。それでは早速始めていきましょう。もちろんね、アメリカ来たすぐなんていうのは周りに全然知り合いもいないし、めちゃめちゃ苦労しました。僕がアメリカに来た時は日本で働いて貯めたお金を持ってきてたんで、借金とか全然なかったんですけど、一旦まあ住み始めてみたら、もうお金どんどんなくなって、気がついたら借金400万円ぐらいになってたんですよね。もうもちろんね、月だいたいこのぐらいでやっていけるかなっていうのを自分の中でこう計算してるつもりだったんですよね。だけど実際に住み始めたら、予期せぬお金っていうのがどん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 出てきて、気がついたら本当に借金が400万円になってたっていうことなんですよね。まあそれで借金が増えていった理由っていうのはこういろいろある中で、特に大きくですね、3つの理由がまあ大きかったんですよね。そのうちの1つ目が車の維持費なんですよ。まあ僕最初アメリカ来て中古の車買ったんですけど、まあアメリカってやっぱ広いんで、もうほんま走る距離半端ないんですよ。だからもうね、思ってるよりも車ね、結構故障するんですよ。もうなんか故障見つかるんですよ。まあそれで車のオイルチェンジとか、だいたい40から50ドルぐらいとかでできるんですけど、そのオイルチェンジ持って行った時に、自分の中ではまあだいたい4、50ドルぐらいの出費だろうなっていうふうに考えてても、いきなりオイルチェンジしてる時に、ブレーキパッド減ってきてるとか、なんかここ壊れてるとか、なんかいろんな問題が出て、気がつけばなんか1000ドルぐらい払って直さなきゃいけないとか、これ直さへんかったら深刻な問題なんぞとか言われたりとかね、結構あるんですよ。それで、これ払うのかって言って、また払っていったら、どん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 ね、クレジットカードに借金がこう溜まっていくわけなんですよね。そこまでやっぱね、日本にいる時とか、最初の頃はね、考えてなかったんで、それがやっぱり痛い出費でしたよね。2つ目がですね、医療にかかるお金がめちゃめちゃ高かったっていうことなんですよね。まあ皆さんもご存知だと思うんですけど、アメリカの医療保険とかめっちゃ高いんですよ。で、保険入ってても治療とかめちゃ、まあ、高いわけなんですけど、まあ、僕アメリカに来たすぐに働いてた会社っていうのは、僕自身の分の保険っていうのはカバーしてくれたんですけど、家族とかの分まではカバーしてくれなかったんですね。だから自分以外の家族のメンバーの医療保険代を僕払わなきゃいけなかったんですよ。で、それもね、結構もう何百ドルっていうお金が毎月毎月こう飛んでいくんですよね。で、もちろんね、それはなんとか最初計算に入れたんですけど、だけどやっぱりね、子供とかちっちゃい時とかすぐね、熱出したりして病院連れて行ったりとか、で、あとうちの嫁さんもね、ちょっと体壊したりして、医療に使う出費が増えたこともあったんですよね。で、あとですね、まあこれは人にもよると思うんですけど、僕の場合だと、その嫁さんとか子供のね、保険に目と歯の保険がね、カバーされてなかったんですよ。
だから特に子供とかお菓子とか食べてこう虫歯になった時にこう歯医者に連れてったらもう虫歯1個治すのになんか400ドル以上かかった記憶が確かありましたよね。でへーって思ってほんまもう頼むから虫歯ならんとってくれって思った。まあ、そういったものも予期せぬ出費なんですよね。もうほんま1回がでかくてもうほんま何百ドルっていうのがバーン飛んでいってどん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 またそれでも借金が増えていったっていうことなんですよね。次3つ目なんですけど、アメリカのデイケア代がめちゃくちゃ高かったっていうことなんですよね。まあ、これに関しては子供がいる人じゃないとあまり参考にならないとは思うんですけど、そのアメリカって日本と全然違くて僕びっくりしたんですよ。日本ってその保育園とかね幼稚園とかに子供預けるのって、まあ、年収によって多少変わるっていうふうには聞いてるんですけど、それでもそんなに払えないぐらいめちゃめちゃ高いっていうわけではないと思うんですよね。でもねアメリカってなんかこう私立っていうわけじゃないけどそういう国がこうカバーしてるような感じじゃないんでめっちゃ高いんですよ。で僕がうちの子供をこう預けてたデイケアっていうんですか、そこがですね月ね1000ドルぐらい、まあ、日本円にしたら10万円以上払ってたんですよ。めっちゃ高い。だけどやっぱ周りの人たちとかからも言われてたんですけど、その奥さんだけにその育児とかをこう押し付けてたらやっぱり奥さんもストレス溜まったりしていろいろ問題になってる家庭とかもあるから、ほんま助けてあげられるところは助けてあげた方がいいよっていうふうにもねいろいろアドバイスとかもこうもらってたし、その気持ちはすごいわかるんですよね。特にですね僕なんてもう自分の大嫌いな仕事を辞めてアメリカに来て自分の好きなことをしに来てるわけですから、自分のわがままだけねうちの嫁さんに言うのもねやっぱできないなっていうのもあったんで、その嫁さんもねちょっとしたパートとかこうやってくれてたんで子供をねデイケアに多少高くてもここはもう預けてちょっと大きくなるまでは辛抱して我慢しようっていうふうに思ったんですよね。まあだけどね1000ドル以上やっぱきつい。まあもちろんそれでだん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 払うのが厳しくなってきた時期っていうのもあったんですよね。それでまあ嫁さんにちょっとね頼んで今ちょっとめっちゃ厳しいんで週5で預けてるところをちょっと週3にしてもらえないかって言って、まあ、それでもね10万円ぐらい払ってたのを8万円ぐらいまでちょっと減らしたっていうそれだけなんですよ。まあそれでもですねやっぱりその嫁さんとの育児のこととか、まあ、子供にもいろんなね他の小さい子供たちと接する機会を与えたいなっていうのもあったんで、まあ、ちょっと無理してでもそこは我慢しようと思ったんですよね。まあ、だから今言ったようなこととかもう全然日本では想像してなかったもう予定に入れてなかった出費なんでもうどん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 ね借金が膨らんできたんですよ。もうクレジットカードで僕ね払ってたんですけどもうクレジットカードの借金っていうんですかが額がもうどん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 増えていってほんまもうマックスギリギリのところでまた別のクレジットカードを作ってで何枚ももうクレジットカードを作ってそれがもうほんまマックスになるまで借金してまた別のカードで借金してっていうような感じでやっちゃってたんですね。で気がついたらだいたい約400万円ぐらいに借金が膨れていたっていう感じだったんですよね。で実際に僕がその借金400万円を返した方法なんですけど一つのルールを決めたんですよ。もうこれだけはもう絶対守るっていうルールをね決めたんですよ。でそれは何かというと今の会社に移ってこう仕事もねこう順調に軌道に乗った時なんですけど僕の仕事っていうのはそのアメリカの西部の大自然をこう案内するっていうね仕事をこうしてるんですけど個人のお客さんだけじゃなくてだいぶ仕事がね順調にこうなってきた時に日本の大手の旅行会社さんから大きな団体のパッケージのツアーとかも任せてもらえるようにこうなったんですよね。でその時に日本から同行する添乗員さんが僕の給料とは別にチップとして現金でいただける機会がすごい増えたんですよ。僕の給料とは別にね。でそれとは別に僕のことをすごく気に入っていただいたお客さんからも、現金でチップをいただいたりとかする機会がこう増えたんですよね。それで自分の中で決めたルールっていうのは何かっていうと給料とは別に、チップとしていただいた現金を絶対に使わないって決めたんですよ。
もうどんなに生活が厳しかろうが、他に何か出費ができようが、その現金でもらった分だけはもう絶対に使わないって決めたんですよ。そしてその現金で貯めた分を、借金にバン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 こうね、返済に当てていったんですよね。だから給料は生活の分としてちゃんとやりくりするように考えて、現金で貯めたお金をもう片っ端から、借金返済にこうバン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 こう回していったんですよ。まあ、このチップっていうのは日本にはないので、ちょっとアメリカじゃなきゃできない方法だったんですけど、自分なりにまずそれを考えたんですよ。あと、もちろんそのチップだけじゃそんなすぐに借金返せないじゃないですか。もう一つ僕考えたことがあるんですよ。でそれは何かというと、ちょっと自分でもできる副業をやってみようって思ったんですね。でその副業っていうのは何かって言ったら、全然もう難しいことでも何でもないです。ウーバードライバーをやりました。まあ、僕は仕事の合間にですね、ウーバードライバーをやって、エキストラでまた副業としてお金を稼ぎました。仕事が終わったら、あのラスベガスのホテルとかにお客さんを降ろしたら仕事が終わるので、そこから自分の車で、ラスベガスで観光しているアメリカ人の、観光客を相手にこうウーバーで、いろいろこうやったりとかして、お金をこう稼いだっていうのもあるし、休みの日もですね、休みを返上して、そのウーバードライバーと、あとまあそのウーバーイーツですか、デリバリーの仕事ですね、フードデリバリーの仕事も、やりました。でもちろんね、なんだかんだ言って数年かかったんですけど、借金をようやく返済することが、まあそれでできたんですよ。でじゃあ次はですね、じゃあ家一軒どういうふうにして、買うことができたのかっていう話ですよね。あのもちろん家って今現在めちゃめちゃ上がってるんで、今現在あの家買おうと思ったら当時ではもう絶対無理なんですけど、あの前まではもうラスベガスって結構安かったんですよ、家がね。でまあもちろんね、安いって言っても一番安い時期じゃなくて、ちょっと上がり始めてる時期だったんですけどね、僕が買った時はね。だけどその家を買うのにってもちろん頭金がいりますよね、ローン組んでね。じゃあその頭金をどうやって貯めたのかと、借金を返すのに必死な男がそんな頭金なんて貯めれる余裕なんてないじゃないですか。じゃあそれをどうやって貯めたのかっていうことなんですけど、でもちろん数年かかるわけなんですけど、それが何なのかと、言いますと、タックスリターンです。タックスリターンって言ったら、なんだろう、日本で言うと年末調整みたいな感じなのかな。アメリカってそのタックスリターンのシーズンになると、こうお金がこう返ってくるんですよね。でもちろんね、このタックスリターンの返ってくるお金っていうのは人によって額が全然違うわけなんですけど、例えば独身の人と家族持ちの人じゃ、あの返ってくるお金が違うんですよね。それからあとは、会社で働いてる人と、個人事業主とかフリーランスの人とかだとも、またあの変わってくると思うんですけど、例えばその今までフリーランスの人とかで税金をこう払ってなかった人は、年末調整の時にその払わなきゃいけない、逆にお金を払わなきゃいけない。だけどあの会社に所属して毎回の給料から税金をずっと払ってる人っていうのは、基本的にお金が返ってくるんですね。だけどその独身の人とかと家族持ちの人で、また返ってくるお金の額が全然違くて、まあ、僕の場合は嫁さんも子供も僕の扶養に入って、申請をしていたので、あの独身とかの人に比べると返ってくる額がすごい大きいんですよ。もうほんま何千ドルってこう返ってくるんですよ。大きい時だったらほんま、なんだろうな、5000ドルぐらいとか返ってきたのかな、ぐらいこうガバッとこう返ってくるんですよ。だ結構50万円とかでかいじゃないですか。それを何年間か貯めたら、まああの200万とか300万とかお金がこう貯まるわけなんですよ。で僕はそのタックスリターンを絶対に、手をつけないって決めたんですよ。それで何年か我慢して、ずっとその頭金のためにタックスリターンを貯めて、まあそれでですね、家の頭金を貯めることができたんですよ。でぶっちゃけ、まあここではその頭金のために貯めたっていうふうに言ってるんですけど、本当は最初は車新車を買うために貯め始めたんですよ。あの結構前に僕アメリカで家を買うっていう風な動画をこう上げてるんで、まあ、見てない人はそれ見てもらったらと思うんですけど、最初僕実はそのなんだかんだ言って新車を買うために、車を買うためにそのお金をまあ貯めてたんですけど、実はですね、知り合いの人からあの家を買った方がいいよっていう風にまあ言われて、で考えが家欲しいなっていう風になって、その貯めたお金を家の頭金にして、
家を買うことを決意したんですよね。まあ、それでね、家の頭金も作ることもできて、なんとかね、一軒家を買うことができたということなんですね。もちろんローンは果てしないですけど。Far West Life。僕の動画では海外挑戦したい人、夢に向かって人生楽しみたい人へ向けて動画を作っております。海外挑戦したい人や夢を追いかけたい人を僕はすごく応援しております。はい、ということで今回はこんな感じで終わりたいと思います。それではご視聴どうもありがとうございました。また次のファーベストライフでお会いしましょう。Thank you for watching this episode of Far West Life. The channel's theme is having fun in America. I hope you got to know a little bit about America by watching this channel. Please subscribe to this channel if you have an interest in America, and let's enjoy the Far West Life.